こんにちは、マリサだ。皆さんこんにちは、ヨウムです。今回はゆっくりたちの18期ツアーズバージョン 2.5。 昨年春に岡山に行った時の動画だ。素材もしたこともあまりないのでだいぶ短くなるぜ。背景ではのぞみ2号が岡山到着前の放送を流しているところですね。岡山機関下り出てきたぜ。愛知の642富山の銀5等 SPF に貨物職0点もいたぜ。みんな初めて見たやつだな。岡山からは18切符の使用をスタート。とりあえず普通一瞬高橋行きに乗車です。さっくり直感しましたね。岡山の隣北長瀬駅に到着だ。セタンストレインや運行終了間近の117系サメも見れたぜ。ただあまり気に入ったカットが取れないので移動するか。ここからは113系に乗車。お隣三輪正規で撮影することにしました。まずはスーパーヤクモを撮影しました。ちなみに今年の3月も行きましたが、こちらでも撮影に済みました。ここではいろいろ撮影したぜ。小山から来た車両が含まれている T24、6両の213系、晩秋は攻撃の食パン、ごまくしてるよう忍ぶ仮の姿、下関では見れない105系 4D、輸入パックに213の食パンも見れたぜ。田中家からは普通瀬戸駅に乗車、岡山駅に戻ります。岡山に着いた途端、アンパンマンとロッコがいたぜ。アンパンマンだらけになったり、真っ赤になったり、キハ185は忙しいかな。さらに国鉄色ヤクモも見れました。生まれて初めて走ってる姿を見た国鉄色、めちゃくちゃ興奮しました。岡山からは特急や雲11号出雲地域に乗車。18切符では乗れないからわざわざ課金したぜ。お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。特急ヤクモ11号出雲市行きです。せっかくなんでテーブルを出してみました。だいぶ小さいですね。倉敷で下車、もう少し乗りたかったが、これ以上乗ると帰れなくなるから諦めたぜ。間もなく延滞の381系、乗るなら今のうちだな。倉敷からは福山駅に乗車、ここから9時間かけて最寄りまで普通電車です。人が多く撮影し損ねました。福山からは三原駅に乗車、レッドウィンズは聞いてない。糸先で降り岩国駅に乗車、黄色い奴らに別れを告げるぜ。車内が空いてきたのでお昼ご飯、岡山駅で購入したいとことに弁当をいただきます。様々な種類の鶏肉や鶏飯が入っており、めちゃくちゃ美味でした。岩国に到着。普通下関行きに乗車、また末期食だな。下関に到着、乗車電まで40分近くあったので、駅前でバスを撮影、やっぱ3電見ると落ち着きますね。さて下関からは小倉駅に乗車、久々の415だぜ。本日ラスト、門司からは久留米駅に乗車、デカ幕が来ましたね。小倉駅では幕がすごいことになってる、811系を見たぜ。今回の旅は以上だぜ。ゆっくりたちの18切符ツアーズバージョン 2.5 いかがでしたか？次回は箸休め会として名列車解説を投稿予定なのでお楽しみに。チャンネル登録、高評価、コメントもよろしくな。ご視聴ありがとうございました。